はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ファーテラです。今回はソロの複製なんですけれども、さらにね、スピードアップと、低予算向けになります。なので、まずはね、招待限定セッション、自由照準、それから、スタンダード一人称2という操作をすれば、R1 ボタンで走れるということで、これを利用していきます。今回ね、地下基地や、アーケードの場所が安くて両方がね近いところを選んでいきます。まあこれからね準備するよっていう人向けになるかなと思いますけど、まあお金に余裕があってね引っ越しできるっていう人はね、まあこっちの方が楽っちゃ楽かもしれないですね。まあ要するにね照準違いのねフレンドさんやね、まあコミュニティの人をね使わなくていいっていうやり方になります。では、低予算向けの、地下基地とアーケード、この場所っていうのはどこかというとグレープシードといって、この場所になります。ちょうど携帯でね、購入する画面で見ていくと、このね、施設系を買うところで見ると、ちょうどね、この、赤いところ、白のところですね。それから、このね、中を見ていくと、この位置。まあ、要するに黄色いアーケードと青いね地下基地がね近いところなら他のところでもまあできます。まあもしもねこんなに近くなくても地下基地とまたはこのアーケードがまあまあ近いっていう人でも応用すればできます。要するに外に出た時に個人車両に乗らなければいいということなので CO バザードとかでね応用できるかもしれません。ではやり方としては複製する車両を機動作戦センター区画3個人車両保管庫の中に石レトロや LG レトロカスタム入れておきます。この車両をねまず、地下基地内に乗り出します。そして乗り出したらまあ正面ねぶつかったあたりにね止めてる感じでもいいです。まあどこでもね結構大丈夫だと思いますけどまあここでいいです。で車両から三角で降ります。そして、自分の機動作戦センターに乗り込みます。これはね地下基地とアーケードが近い人だけのやり方となりますので、もしもね遠い場合は1個前のね動画を見た方がいいですね。近い人だけのやり方です。で絶対に個人車両はね普通の個人車両は乗り出さないようにそして呼ばないようにしてください。機動作戦センターを外に乗り出したら自分のアーケードこの立地だとめちゃめちゃ近いんですね。で自分のアーケードの前あたりまで機動作戦センターで移動していきます。まあここ別にね歩いてもいいんですけれどもまあ乗り物乗った方が楽かなっていうことですね。で、機動作戦センターから降りる。そしてこの機動作戦センターを、大きな乗り物から機動作センターを保管場所にしまうというようになってください。このようにね押すと数秒後に機動作センターってのは消えます。まあこれで見届けなくても大丈夫です。で自分のアーケードに入っていきます。アーケードの中にねジュークボックスがねまだないっていう人は多分準備がちゃんとできてないと思うので、アーケードの準備っていうのをねちゃんとやった方がいいですね。そうすることで内装がこうやって反映されます。そして自分のジュークボックスはだいたいね多分みんな同じだと思います。この内装みんな同じだと思うんですけどこの正面にありますね。で地下に入る入り口を開けときます。先にこのレスターのね占いのおばさんみたいなおじさんみたいなやつをこれ右十字キーをして必ず開けといてください。これはこれから画面の左側にメニューを出しっぱなしの状態にして歩いていくからですね。
で、新しいやり方です。このジュークボックスの前に立ち、ここでオプション、そして、この、ね、オンライン、クルーですね。それから一番下のランキングで、ここ読み込んだら IGN というクルーを丸押してメンバーを表示。そうするとここにね、そのクルーに入っている巨大なメンバーの人出るんですけど、ここにゲーム参加っていうのをね、一人選んでやってみてください。これは超巨大で、このね、人たちはだいたいね、オートエイム、アシストのセッションにいるので、警告丸、注意×、そして右十字キーを押して、次にね、黒くなってるとこですね、白じゃなくて黒くなってるところにカーソル合わせて、オプション、オンライン、犯罪事業スターターパックを開いて閉じたらジョブ、ロックスターゲーム作成のジョブをプレイ、そしてミッションタイタンジョブ利用なれませんと出るので、丸を押して画面フリーズします。フリーズしたらオプションからオンライン、シャークマネーカード購入画面を出して、この画面から×を 1,2,3 回までですね。で、左上に画面のところにこのメニュー出たまんま歩きます。この時絶対×は押さないでください。で、スタンダード一人称にしてると R1 ボタンで走れます。左スティックと R1 だけで走るということです。もしもね、スタンダード一人称にしなかった場合は左スティックだけで移動していきます。ではこのまま複製の犠牲車両エレジー RH8 に乗り込み、今度は左のね、画面のね、白いところになっているところですね、ここにカーソル合わせて丸を1回、そして R2 を長押しします。ずっと長押しします。そうするとね、これで車が消えて歩いた状態で外に出ます。外に出たということはもう近き位置にある車とこの複製のね、犠牲車両がすり替わる状態になっています。ではこの状態からね、外に出たら近くの、自分の地下基地にね、移動していきます。この時に絶対に個人車両は呼ばないでください。このようにアーケードと地下基地が近い人のやり方となります。では中に入ったら複製しようとしている車両が置いてあります。この車両、ナンバーが見えるようなカスタムであれば、ここで乗り込んだ後にナンバーが複製の犠牲車両のナンバーに変わります。そして機動作戦センターにこの車両をしまう。これでね、複製完了です。めちゃめちゃ簡単です。これすぐ修正される可能性あるので、もう本当にね、早めにやってみてください。では連続してやる方法は同じことを繰り返していきます。レスターの呪いのね、ドアだけは開いているので、さらに短縮できますね。まあよかったらね、参考にしてみてください。早めにね、やってください。そしてね、売却